はい、始まりました。井野社長公式 YouTube。お願いします。よろしくお願いします。はい。ピンクかピンクじゃないかクイズ。なるほど。いろいろやってますよね。はい、クイズを。チンチンクイズチンチンじゃないかとあ、か、はいは台風の名前なのか、エロい店、ピンクの店なのか。い。そんなことやってたんですか。最低じゃないですか、そんなクイズ。そんなシーダがいっぱいあるんですよ。でもちょっとこの間のアンケートいただいた結果、やっぱ下品すぎると絶対チャンネル通してまあ、品はないっすないですね。はい。スタッフにも気になる。そんなことはないと思うんですけど明らかにその演者さんの色に染まってるやと思うんですけど、僕らはやらされてるだけです。いやいや、そんなことはないです。チンチンかチンチンじゃないかもう、それはちじゃん。それはちじゃないですか。まあ、なのでちょっとでも上品にというか、な。はい。やっぱせっかくスタジオで焚き火でも囲むおしゃれな空間で、そういったちょっと。はい、ピンクかピンクじゃないかクイズとしてピンク今回はは何をピンク確かに何を。これ風俗店の名前か飲食店の名前、なるほど。簡単ですよ。わかると思います。風俗店の名前か、まあ、それ以外の名前かっていう、飲食店以外もありましょう、お店の場所とかそんな形です。もう準備は大丈夫です。もちろん。上品に。はい。ピンクはピンクじゃないクイズ。はい、じゃあいきます、で第1問。アムール。はいはいはい。風俗店やったらピンク。はいはいはい。飲食店やったらピンクじゃない。はい、よろしい。いいですか。はい、じゃあ行きましょうか。はい、せーの、ドン。ピンク。ピンクじゃない。ピンまあ、純吉さんだけがピンクじゃないと。なんか、料理的な、バル的な。あムール貝に釣られまくってあ。まあね、ムール貝専門店みたいな。いや、そんなのはないけど、なんか、ムール。普通にありそう。アムールってなんか僕聞いたことある気がして。アムールは確かそうじゃないかなって思う。あ、杉本さん、なぜピンク？これがね、だからアメ村の風俗店だからじゃないですか。だからや。ただ結局俺行ってアムールじゃなかったのよ。名前は。ちょっと前もんじゃなかった、なんかそういう。そう前もなんか風じゃない。じゃあこれ正解は正解はピンク。はい。ピンク。もうご名答。アメ村の店なんですよ。はい、もう前一回何やのったやつか。いや、これなんか見たことあってんな。これはなんか練習問題というか、これ練習問題、まあみたいな感じ。まあこういう感じで進んでいくんで。じゃあ次。はい。これはもう。ゴーゴーバー。まあ確かに行くちんちんが取れるしな。ゴーゴーバー。イクイクチンチン。バーをちんちんだっていう、まあぼーっとした。あバーね。行くバイケイケチンチン。ー。イケイケちんちん取れる。かけるか。時間経ってるからそれ焚き火が意味わからない。散らしてくれてるんですよ。おしゃれな。本当に嫌だっていう人はね、もう最後焚き火の方だけ見たりするから。はい。じゃあ行きましょう。はいせーの、ドン。ピンクじゃない。ピンク。ピンク。バーなんかね、風俗ってつけないと。もうゴーゴー電車っていうのもあるわけですよ。うん。はい。ゴーゴー電車ってね、あるじゃないですか、日本橋に。日本橋なんですよ。そうです。ゴーゴーバーってつけなんか下手だなって思う。じゃあ俺行かないよってな。もうこんな店名つけられたら俺行かないよってなっちゃう。これ僕ね、聞いたことあるんですよ。そうタイの風俗じゃないの？海外のやつあるってこと？もちろんわからんよそうな、それは。タイに、まあ、富安さんと旅行行った時に、はい聞いたことあんのよ。ゴーゴーバーっていうのがめっちゃ有名でそれみたいな。バーってでもだからその飲めるだけ。いや、まあ、わからんけど、そうゴーゴーなるほどそういう意味ってことそういう店があるっていう。ハプニングバーみたいなこといやいや、普通のあれなんですよ。なるほムーさん。めっちゃ有名な。はい、ピンク。
もう帽子のニュアンスで。ああ、なるほど。はい。正解。はいピンク。でしたよし。ジョギさん大正解です。ですよね55はタイのポールダンスを見れるナイトクラブなんですけど、はいただでもタイやフィリピンやったら性風俗店みたいな感じで営業もされてる。なるほど行ったわ俺行ったのポールダンスのとこっすよねはい、ポールダンス。お前55バー行った行ったガラス割りで2階で同じ人がノーパン登ってんのよでこうやって見ててでわーっと思ってパッて見たら友達さんとかその周辺のさん全員がみたいなそりゃそうだなそう思うかっていうその大人が全員でこうやってそういう見るっていうこれはそうか経験者がいると思うかっ海外もあるのねあた。はい、ほぼ海外がメインです。あそうなんだうん知らない。あそれは知らちょなかったっと日本のニュアンスで書くと間違いですね。そうです。じゃあ次いきますかはい。は飾りま海外じゃないこれは日本だな。そういうまあでも俺言葉的にはなん意か味がわからんけどこれは風俗店だとしたらこれが風俗店やとだいぶなんか俺もめっちゃ尖った風俗店だと思うこれじゃあいきますはいせーのピンクじゃないピンクじゃないあピンクじゃないおこれはもうさすがになるほど。なんかそんな気すんなななんかわかりやすい。車に構えてるこれが風俗店だとしたら小さすぎるピンク声出たわどこにあるんですかなんでだオランダとかヨーロッパ地域えの風俗店舗とかいうよりもその施設とか地域のことを総称して飾り窓和訳したらそうです。和訳ありな飾り窓が行くかみたいな感じ。オランダが結構ドイツとかベルギーにもあるんですがなんか日本でいう飛び出しんちみたいなあなるほどそういうその場所の総称のことを飾り窓窓和訳は分からんわなるほど和訳してたんだでもそれももう汲み取ってもう考えなきゃダメってことですかそうです。なるほどじゃあ次。はいはいこれ当てななんかはずいな。これはもうこれ私分かりました壁の穴はい、いきますかせーのピンクじゃないピンクじゃないじゃね。これあれじゃないこれあれよパスタ屋さんやろ。素晴らしい。一回直したもんねピンクじゃないです。覚えたよ。いや、明太子タラコスパゲッティかなんかを初めて食べたね1回目のパスタ対決でいいです。まさかこんなとこで生きるとはねあれがしてらっしゃる。危ねえな壁なんか知らんかったらピンクって言いそうやなその時はもう同人誌やって言ってました。ここで聞いてくるかちゃんとよくある大阪にもあるスパゲティ専門店。意外と授業ちゃんと聞いてないので。じゃあ次いきます。だからこれもう和訳でしょ飾り窓みたいな結局夢の雫。何を夢の雫と言ってるかよいろいろあるよ関本さんにとっては何？夢の雫とは。夢の雫潮吹きおお。っていうことはクジラのね夢あるんだよ。確かにそうですね。クジラ確かに。だからクジラの潮吹き上にわーっとあるじゃん確かにな。それですよ俺が言ってるのなんかいやじゃあピンクじゃないっていうこと。はい。いきますか出ました。はいせーのピンクじゃないピンクじゃない。これってなんかストレートすぎるよななんか飾り窓がそうやねったらちょっとありそうやなっていういやでもねニュアンス飾り窓ってなんかすごい抽象的にやってくれてるけどもうこれってど真ん中でそんなど真ん中でもなくないいやいやいやロマンチックっちゃロマンチックアホな外国人が夢の雫だよまるでってそんな言うってこといや言うっていうかそのあの子から出る液体はまるで夢の雫だよ別に言うってことだろお前もでもまあまあなんかそれは飾り窓あるんやったらこれもあるやろっていうじゃあいきます。はい。うわこれ。これなんすか漫画？熊本県にある居酒屋です。次にして俺なんか漫画かと思った。
漫画うまいもんどころ夢のしずくって違うんだ。夢の雫って居酒屋、はいあ、それ珍しい名前。じゃあ次いきますピンクじゃないわよ、茶色いジーパン分からんけど、ニュアンスで着てきたし、ニュアンスで買った。うんとニュアンスで着てきたからまで。かけました。はい、じゃあ行きましょう。せーの、ピンク。ピンクピンク。わてかね、アポロピルっていう。そう俺もそれがあるからだからっていうのがまずあるし、やっぱね、アポロっていいやつですね、男性器。自分の俺のアポロは宇宙あ宇宙。宇宙船。これはピンクじゃないですこれピンクじゃないですか？ピンクじゃないんですこれ何なんですか銀座にあるギリシャ料理の店です。ギリシャ料えおしゃれなギリシャ料理のアポロっていう風俗店は絶対にないんですかね。調べてくださいよ。それどうするんですか？アポロあったら。ジアポロ風俗で調べてください。風俗がありそうな気するな。アポロ。なんなら NASA の隣ぐらいになってる。いやそういう NASA の風俗ぐらい。なさそうジアポロはないですがアポロはありますなるほど G がジアポロこれアはポロあったんだっていいんじゃないですか？いやそれはちょっと違うんでそれは違うまあ確かに違うか。違うまあまあいいですよ。それはちょっとね次いきますか。正確にいきたいイエローストーンイエローストーン？尿管結石。尿管結石。尿管結石をイエローストーンって言ってる可能性はあるよね。あるな全然確かに所属したいか。イエローストーン。イエローキャブなら所属したいけど、女性としてね。小池栄子、エグマ佐藤、なんだっけな、サトリ佐藤よかったよ。あの時はよかったよ。はいはい行きましょう。せーの、ピンク。ピンクじゃないピンク。わこれ完全に逆張り。うん。なんかアポロが、うんチェンジアップ完全に言ったら、あで、これ韓国できたなって思った。なんかそのさっき飲食店多いから、イエローストーンって飲食店あんまそうですか。ピンクじゃない。これはほんまに尿管結石はいはい。チェックしよう。よいしょじゃないです何なんですかこれは世界遺産ですごめんなさい。ピンクじゃないの俺も失礼やでその尿管結石。尿管結石尿管結石いや違うが世界遺産なんですか？これも普通に知ってるんちゃうかなと思ってそのイエローストーンアメリカのイエローストーン国立公園知らんね。知らんどこにあるやつですか。ワイオミング州モンタナ州アイダホ州にまたがる3州またがる公園めっちゃでかい公園だ。聞いたことない。いやでもまあ正解まあ僕はあじゃあいきますはい。気になる。むずっ何それすぐ解散するコンビニ。チキンランチないい姿勢いそうやなチキンランチ綺麗そういう時間もあっていいいやいやと思いますすげえいいよ。焚き火見てその奥にその答えが浮かぶかもしれんって俺は思ってちょっとだけな。自分の脳内にってことですようん。出た。行きましょう。せーの。ピンク。ピンクじゃないピンク。わもうこれはもうちょっとランチがちょっとピンクじゃないんじゃないかって思うよね。なんか軽食、軽い感覚でいける風俗だよね。俺はなんかあれなんだ。M 男のことチキン。いやそれはわかんねえなんかペロリ食いたなってチキン。ニュアンスのまるでランチのようだってだから言う。誰なんすかじゃあいきますはい。 M だ。
よっしゃわマジどこ M ね性変えた100。これアメリカです。アメリカのネバダ州。出ましアメリカは基本的に売春ラスベガス。されてるんですけど、ここは唯一合法とされてるエリアで、ネバダといえばラスベガスですから。全米最高峰の施設だというふうに。チキンランチチキンランチがそこの地域よりチキンランチって言ってる。でそういうお店があるんだ。チキンランチあれね、ちょ一番っとやっぱアメリカってスラング的な感じあー分からへんなそそうなったらもうじゃあ次はい。これは俺こんなんいいんすか？なるほど。ねえ。焚き火を見て。何なんだよお前それして文字見て、興奮して焚き火見て。落ち着かせせようとしてるけど。自分を抑えたのに見て見えた確かにさっきも当ててることだったんですよ。よろしいでしょうか。はいせーの。ピンクじゃない。ピンクピンクじゃない。これですね、僕が思うにね、多分ね、無線とかのお店のような気するというか、G が多分無線の何かを言ってて、はいはいはい。そういったこととか、君のなんかその G そうそう僕もねその言ったらギターとか音楽系かなと思ったんですけどやっぱそのストレートにそうそう G スポット前立腺クラブ略して G セクラブなるほど。バッハのファンタジーのつまりだね。G 戦場のありやつ。あるバッハのつまりだ。じゃあいきますピンクピンク G スポット前立腺クラブそれかわかんないですけど台湾のお持ち帰りキャバお持ち帰りキャバクラって出てきた。実際に夜遊び店みたいな感じで入ったらなんかお持ち帰りできるみたいな設定なんですよ。いやいやなんか帰りキャバクラなんだろう。タイにもあるって言ってましたよ G 戦。あ、そうなんだ。そうやけどこれちょっと実は分からなかったわ。これラスト1ですかこれで今の終わ終わり。あともう1もありますけどあるんですか？ラスト1ラスト1も2勝負ちょっと待って3問ぐらいしか正解してないと思う。そうですねすいません4問4。で純吉さんが5問おおで麦さんが4問454。これのドロー見てられんねん。これのドローは見てられんよ。焚き火バックもうこれドローになった瞬間もうスパーンって折りましょう。もうブラックアウトダメブラックアウトにしてもうパーンって折りましょ。そうのまんまではいこれラストですねララスト問題。いきますかけ橋架け橋じゃない。かけ橋よしあれただ架け橋ってこういう字じゃないよ。加えるっていう字が。加えるに聞いてうわ居酒屋だいそうでもこれはいじゃあ最終問題よろしくお願いしますはい、せーの。ピンクじゃない。ピンクピンクじゃない。わやっぱどうしても風俗につながらん。このかけると橋が。まあね和訳やったら普通の漢字の駆け足になるはず変えてるってことはちょっとなんかほんまにある店居酒屋俺は日本の居酒屋か風俗かなんだけどにそこかも勝負出た。勝負出たああ、なるほど。俺は、ワンパランが違う。そのまあ意味合いが分からんけどなそんなにワンチャン普通に地名ちゃんと。だからそのさっきの前立腺G スポット前立腺のこれだからほんまにぶっかけ橋みたいなぶっかけ橋の略でかけ橋何言ってんだよな。まあでも俺はピンクじゃない。変えてみるなんで書いてるのね今のところここは純吉さんが全員同点になるそれも言ってる。分かった。ピンクでいくわ、ピンクあピンク。いいよはいじゃあいきますはい。ピンクどね
ぶっかけ橋。ぶっかけちゃう。机に。バカ野郎がお前机にぶっかけやがって。どういう。韓国。韓国。韓国？どういう意味なんですかそれは。これもちょっと意味を名前なんでわからないですけど、モヨさんがエスコートしてくれる旅行その手配みたいなっていう風な意味で架け橋みたいなそういう設定というかそういう入りそういう設定みたいですよみたいなことが書いてます。ポイントをできますか。関本さん4ポイント、麦さんが5ポイント、純喜さんが6ポイントで勝利。結構ずっとジャズ強めでいい俺らの言葉なんて聞こえてないくらいジャズでいいかも。多分これの動画が分からん15分か20分か分かんないですけど1時間ぐらいの動画作るのが今真っ暗なのずっと焚き火で作業用 BGM みたいな感じでジャズ流してもらったらやわらいではいるってことですね。それでやわらい信じましょう。やってる側としてはマジちょっと眠いっすもんね。確かに。でもいつもより絶対にテンションは引き下がってます。しっとりしてますよ。そういうことをしてはいけないっていうか。わからんでも。最低だよこんなの。川でもジャズかけてください。これでね、この映像でまた1時間ぐらいね、いいじゃないですか。作業用 BGM。作業用 BGM。もう終わります。そっちもや。そう全員じゃないです